自分で人生の舵取りをする勇気をもらえる名言です。映画きっとうまくいくのあらすじ、名言から学ぶ人生の歩き方。インド映画きっとうまくいくはインド、本国はもちろん世界中で多くの映画ファンを魅了した名作です。本作は学ぶことの面白さや自分の本心に従って生きることの大切さを思い出させてくれます。この動画ではきっとうまくいくのあらすじや名言から人生やビジネスに必要な教訓を得ていこうと思います。きっとうまくいくってどんな映画？きっとうまくいくは2009年の公開インド映画で、日本でも2013年に上映されました。インドアカデミー賞で16部門受賞という輝かしい記録を残し、世界的にも大ヒットした本作。社会問題にスポットライトを当てつつ、ロマンスやコメディ要素も込み込みのハートフル青春映画です。きっとうまくいくのあらすじ、ネタバレなし。大学卒業の後消息不明となっていた親友ランチョーに会えるという知らせを受けたファルハーン、大学時代の友人であったラージュ、腐れ縁のチャトゥルを連れてランチョーに会いに行きます。物語はランチョーに会いに行く現代とファルハーンによる大学時代の回想シーンという形で進行します。10年前ファルハーンは名門工科大 ICE でランチョーとラージュに出会いました。動物と写真が好きなのに父親の圧力で工学生になったファルハーン、貧乏な実家を救うためにも何としてもエンジニアになりたいラージュ、そして工学を愛する自由人ランチョー。ファルハーンとラージュは上級生のいじめに物怖じせず我が道を行くランチョーに惹かれ始めます。ランチョーは就職のための学問という大学の教育哲学に疑問を持っていました。一方形式や競争を重んじ、大学の就職実績を上げたい学長にとっても自由奔放で教科書通りの教育にとらわれないランチョーは厄介者でした。学長はランチョーとその仲間を目の敵にするようになります。己の方針に従わない生徒を徹底的に嫌う学長、そのプレッシャーに耐えかね一人の学生がある事件を起こします。ようやくランチョーの家にたどり着いた3人、しかしそこにいたのはランチョーと名乗る全く別人だったのです。きっとうまくいくが名作と言われる理由、多くの映画通に愛され続ける名作きっとうまくいく、なぜこの作品が名作と呼ばれるのか、その魅力を解説します。これぞインド映画ナバラサ。きっとうまくいくは一言で言ってしまえばインド映画らしいインド映画です。インド映画にはナバラサと呼ばれる9つの要素、感情を取り入れるという伝統美学があります。ナバラサ9つの要素はロマンス、ユーモア、涙、復讐、アクション、スリル、敵、サスペンス、ハッピーエンドという構成になっております。きっとうまくいくも笑いあり涙あり、唐突に流れる陽気な音楽とともに踊り出すまさにインド映画的な演出あり、視聴者の感情をジェットコースターのように揺さぶっていきます。あれもこれもと多くの要素を詰め込みすぎてストーリーが破綻したり軸がぶれてしまう作品は少なくありません。しかし本作は青春、恋愛、社会問題、ユーモアとあらゆる要素を盛りに盛りつつ、しっかり筋の通ったストーリーで視聴者を飽きさせることがありません。社会問題に一刀を投じるテーマ、IT 大国として近年急速に経済成長を遂げているインド、一方でカースト制という身分制度の名残から階級による差別意識が残っているのはご存知でしょうか。インドで身分に縛られず成功するための方法が有名大学に進学しエンジニアか医者になることです。そのため親は子供を医師、エンジニアの仕事に就かせるために必死になります。本来人の生活を豊かにするための学問が仕事に就くための手段になっているわけです。我が子を成功者にという願望は時に強い圧力となり子供を苦しめることも少なくありません。こうした状況からインドでは10代の自殺率増加が社会問題になっています。きっとうまくいくでも親や学長、社会からのプレッシャーに苦悩する大学生の様子が描かれており、成長国の負の側面というテーマにスポットライトを当てています。娯楽映画としても非常にクオリティの高い本作ですが、社会問題への気づきを与えてくれる映画としても非常におすすめです。共感性の高いシナリオ、きっとうまくいくで描かれた社会問題は私たち日本人にとっても決して無縁ではありません。資本主義である以上数字や成績での評価はつきもの、良い大学に入って有名企業に働きなさいというプレッシャーに苦しんだ人は少なくないはずです。だからこそ本作に登場する人物たちの気持ちが痛いほどに分かってしまうんです。分かる分かるよその気持ちと映画を見ながら声を出してうなずいてしまう。気づけば主人公3人組と一緒になって泣いて笑って一目ぼはばからず踊ってしまう。共感性が高く2時間50分という長さ
さを全く感じさせない映画です。きっとうまくいくの名言、きっとうまくいくには社会問題や学問の本質をついた名言が数多く登場します。ビジネスや人生にも応用できる言葉なので、ぜひ参考にしてみてください。ここは学問ではなく点の取り方を教えている。成功を追うのは間違いだ。優秀なら成功はついてくる。成績至上主義の学長、高得点を取るために答えを丸暗記する同級生に対する乱調の名言です。かつて親に怒られたくないという一心で怯えながらテスト勉強をした方も多いのではないでしょうか。しかし学問は本来何かに怯えてやるものではありませんし、就職の道具でもありません。人生を豊かにより楽しくしてくれるものだという乱調の学問感は学びの本質をついているのではないでしょうか。僕は父さんにだけ理解してもらえればいい、世間は関係ない、写真家になれば僕の少ない稼ぎで買えるのは小さな家や車だろう、でも僕はそれで幸せだ。これまで両親の望むようにエンジニアを目指してきたファルハーンが初めて写真家になりたいと夢を語り、父親を説得しようと試みるシーン、世間体を気にする父に懸命に思いを伝える姿は視聴者の感情を大きく揺さぶります。幸せの形は人それぞれ、自分で人生の舵取りをする勇気をもらえる名言です。きっとうまくいくから得られる人生の教訓、映画きっとうまくいくには人生やビジネスに応用できるヒントが数多くあります。自分の人生は本来自分で舵を取らねばなりません。しかし世間体やプライド、お金などあらゆるものが心を惑わせ、人は大事な決断を他人に任せてしまうようになります。親や上司がそう言うからと進路を決めてしまったことはありませんか。後悔のない人生を送るためには決断から逃げないことが重要です。きっとうまくいくは自分の人生を生きる方法を教えてくれる作品ではないでしょうか。それでは今回も最後までご視聴いただきまして本当にありがとうございました。あなたの物語企業にぜひ活かしていただければ本当に嬉しいです。私のですね、物語企業というコンテンツではですね、集客やセールス、商品開発、そういったスピリチュアル的でそのようなビジネスの部分が苦手な人にとって非常に分かりやすいコンテンツ、会員サイトを無償で提供しています。よかったら説明欄の LINE とメールマガジンに登録してください。そしたら無料でそういったインターネットでどうやって集客するか、インターネットでどうやってセールスをして売り上げを作るか、インターネット上での商品開発とは何なのかっていうのを具体的に無料で学べる会員サイトをあなたに無料でプレゼントしておりますので、ぜひよかったらですね、そちらに登録してご覧になっていただければと思います。それでは最後までご視聴いただきまして本当にありがとうございました。